こんにちは。転売アカデミー、堀秀夫です。今日は Amazon 輸出、どんな商品を扱うかですね。まず、儲かる商品云々の前に、絶対に扱っちゃまずいという商品だけ釘を刺しておきます。中国商品の中で危険な商品があります。でね、もう今、日本で手に入る商品、8割、9割中国製なんで、中国製を避けて、仕入れをすることはできないです。またね、FBA で売るのは基本的に安い商品なんで、そういった意味でも、中国の商品を売るというのが中心になります。ただ中国の商品ね、ピンキリです。個人で輸入とか輸出やってる人がね、中国に発注するとか、タオバオから買うようなもんは、はっきり言ってかなりひどい商品、コピー商品とかね、出来も非常に悪い商品が多いです。一方ね、普通に、iPhone とか、あるいは家電、家具、洋服、普通の品質のものも中国であると。だから、中国商品のね、レベルは非常に広いと。で、次の5パターンに当てはまる商品は絶対に扱わないでください。まず、壊れたら怪我をする商品。ね、これが壊れて怪我をします。で、壊れたら、高額な損害を発生させる商品。これも壊れてね、高額な損害を賠償させられます。それからリチウムイオン電池を使った商品。これ下手したらね、死亡事故が発生しますんで、非常に深刻なダメージがあります。もう絶対扱っちゃいけないです。それから CD、DVD などのメディア商品。これはね、100%コピー商品、法です。もう CD、DVD でね、中国から仕入れた商品はもう偽物もあるとかそういう次元じゃなくて、100%、違法商品、コピー商品だと思ってください。それからブランド品。これもね、100%違法なライセンス違反、コピー商品。これも偽物です。これね、ブランド品については、もともと儲けにくいんですけど、中国から、グッチだ、シャネルだ、アップルだ、ソニーだって言ってね、直接仕入れたものはまず、ちゃんとした商品じゃないんです。だからこれは、決して仕入れないでください。これね、極端に言ってると、ね、思われる方いるんですけど、そうじゃなくて本当に、中国でまともな品質の商品を作ろうと思ったらもう命がけの品質管理が必要です。で、どれぐらい命がけかというとですね、本当にアップルとか、普通にね、死人が出る暴動が起こってます。警官5000人出動とかですね、もう全然品質管理、ね、なんでそこまでやるんだっていうふうに安全な商品を作るとなると、不満が溜まってしまうと。それからリチウムイオン電池で、ホバーボードね、今世界中で絶賛爆発炎上中です。こんなんね、暑かったらね、死んだとか、家燃えちゃったとか言ったらね、本当人生棒に振っちゃいますんで、決して扱わないでください。これ大丈夫かなという商品はね、必ず事前に相談してください。何しろね、これ、今日かな？今日だか昨日見た事故なんですけど、エレベーター内にね、1ヶ月、女性放置して死亡と、何のこっちゃと思ってみたらね、止まった、エレベーターをそのまま電源落としちゃったと、そしたら中に人がいて死んでたという話ですね。いや、そんな死に方したくないですね。真っ暗に閉じ込められて逃げ場もなく死んでっちゃうと。これが普通に起こるっていうのが中国の恐ろしさですね。それからたまに最近見ますけどね、中国が受注したインドネシアの新幹線、ね、もうこれはできないだろうと、インドネシアに提出しろする書類、インドネシア語か英語で提出しろって言ってるのに、中国語でしか提出してないと、なんかギャグみたいですよね。そういうお国柄です。でね、そういう、エレベーターの事故とかね、新幹線のもんとか、そういうのだけじゃなくて、落ちたら死ぬ飛行機、その次元でもですね、すごいです。中国が作った飛行機落ちまくってます。これね、事故がずらずらと、ほぼ毎年というかね、落ちてるんですけど、これね、何百機も、運航してこれだけ落ちてるわけじゃないですね。53機しかないのに、ポコポコ落ちてると。これね、採用してる、国というか、国と飛行機会社出てますけど、ミャンマーなんかすごいですよね。2機墜落してると。これ何機か分かんないですけど、おそらく、3機、4機しかないのに2機墜落。
で、インドネシアもね、12機運用2機墜落、6分の1落ちてると。まあ、よくそういう国のね、新幹線を受注したなという気もするんですけど、ジンバブエなんかすごいですね。2機運用で1機落ちてると。半分落っこっちゃうんですね。まあ、そういうふうに、本来きちんと作るであろうものもちゃんと作れないという国なんで、性能がちゃんとしてなかったら、危ないと。ね、なんか壊れるものに高いものにくっつけると。例えばパソコンだのね、カメラにくっつける部品だの、あるいは、胸ポケットに入れたり、家の中に置いとく、発火すると燃えちゃうリチウムイオン電池、まあ、そういうのは決して扱わないようにしてください。コピーだ、ライセンスだ、粗悪品だってのはね、まあ、またおいおい注意しますけど、まず第一に言っておくのは、この5つに当てはまる商品だけは扱った場合はですね、全然シャレにならない結果を招きかねないんで、ちょっとぐらい儲かるかなと言っても決して扱わないように、大丈夫かなと思った時は必ず相談してから、仕入れるようにしてください。以上、転売アカデミー堀秀夫でした。